冬の夜空で見頃を迎えるお牛座の中で、星がたくさん集まっているところを見たことがありますか？その星々の名前はプレアデス星団と言います。昔の日本ではスバルと呼ばれていました。清少納言が枕草子に星はスバルと記したように、星といえばスバルが一番美しいと考えられています。生解説プラネタリウム星はスバルでは、そんなスバルの魅力を45分間の生解説で分かりやすくご紹介いたします。